殺せ。はい。何の用だ。高橋勇、裏切りの行為で逮捕する。飯を食っているんだぞ。それが分からん。ごめん、言わず早く立たんか。我が一族は松平家にお仕えして15年だぞ。お前はいつから松平様に仕えているのだ。臭い、黙ってろ。あなた、お願い、やめて。渡辺、気の毒に渡ろう。うるさい、お前はただ黙っていればいいんだ。さくら、知事。先にいていて用があるわ。お兄さん、お兄さんについて行かなかったことを怒ってる？お前はお前の、俺は俺の道を生きた。ただそれだけのこと。町の噂で渡辺武史が殺さって来たわ。さくら、ごめんなさい、お兄さん。息子か。すでに二人やられました。あやつは鬼です。やられたか。兵を二王に集めろ。貴様を生かしておいたのは間違いだった。小僧もいつかは男になるもの。待て。
役者家で揃ったようだ。無論承知の上、お前を連れてこさせたのもこのため。復讐の鬼と化したが、だがここまでだ。